大きな服と書いて大服。俺には縁遠い名であるがゆえか、その存在に触れた時の感動は名乗しがたいものがあった。やっぱりお好きなんですね。大福にイチゴだと。なんだこれは。イチゴ大福です。イチゴ大福だと。こんなものが存在するのか。はい、イチゴも好きだと聞いたので。俺の好きな大福と俺の好きなイチゴ、なんと豪華な共演。こんなに幸せを重ねても許されるものなのか。せっかくの行為だ、慎んでいただくとしよう。はい、どうぞ。いただきます。ついてますよ。すまない。いえ、本当にお好きなんですね。ああ、大福であるがだけに。もちろんだ。え？今のは餅菓子である大福ともちろんの餅をかけたのだ。ああ、それは名案ですね。なかなか言うな。